はーい。川引きするの苦手なので、1枚ちょっとやってもらってもいいですか。はい、お願いします。私は、はい、いろんなやり方があると思うけど、はい、頭の方からちょっとだけ包丁これぐらいまで入れて、はい、こっちで押さえて、そのままこうやって抜いちゃう。おお。何がやりやすいかは、これは尾びれの方からピュッて全部さ、うん、っていう人もおる。私はでもこっちからやるとこの前後にギュッて私は引っ掛けてしまってまずといかんので、こっちからウィーって、でそのまま身を持って、おお、尾びれからやってみる。尾びれから、ええうとしい、うとしいそのまま全部うとしい包丁で引き切ってしまう。あ、でもすごい全然できますよ。すごい。手が入ってて、もう変化に。手が入ってて、ハンガーから噛み砕けるんだったら見ていただきたい。できねえじゃん、全然。うぇーい。おーす、できました。はい。何すんの？嘘だ。はい、はい、何事も経験ない。尾びれからもやってみた。はい、いったね。はい、それが良くない。今の良くない。別に。ちゃんとせない。ちゃんとせない。誰に言ってんの？あなた。知らん、見てないもん。90やな。えんちゃうって言ったの。何が九十？魚。いや、見てない。数字見えへんかった、こっちから。測ってる数字はこっちからに。多分90。撮ってたよな、カメラ。撮ってたけど、だから数字が見えへん。あ、私が口で言ってた。口で言ったかな。言ってないと思うけど。あれ、ほんまか。うん。そっか。っていうか、そんな話より飲んでるやんちゃうと。絶妙な配合やな、飲んで。今のが適当に入れてる感じやった。そうなの。適当に入れてるようにしか見えない。ティースプーンでちゃんと一回取れるとか。初めて。あの、あれはね。ひなただけのやつだからな。あれ、全然いいやん。バックしてるけど。バックしていってるけど。ちょっと待って。いいな。